高橋優太の動画。やっぱりダメです。はい、ということで今回はキングオブグラインダーマールクーニック EK43 の日記みたいな動画になります。まあ冒頭でご覧いただいたんですけども、まあだいぶ前に投稿した動画でも報告した通り、やっぱりですね、調子悪いです。なんかですね、まあ問題なく弾けるんですけれども、こうランダムでこうブーンっていう何かこうちょっと引っかかって振動したような音が出る時と出ない時があります。まあさっき5回やって5回中3回はブーンってこうちょっと何か引っかかってうるさいような音が出ておりましてですね、まあその音が出てる時も申し上げた通り、まあ弾けるんですよ、弾けるので、まあ、実用上はってもあるんですけど、まああんまりですね、なんかこう気持ちよくないどういう時に発生するかとかが事前に分かってればいいんですけど、なんかですね、そのポイントがつかめないんですよね。オンして、まあ問題なくブーンって回る時もありますし、オンしてパパパパパパってなんかこうやっぱり引っかかったような音がする時もあるしっていうことでですね、なんかでネットで調べてると同じような事象が発生してる方がやっぱりいらっしゃるようで、なんか変な音がしますと、で解決方法が分かりませんって書いてるんですよね。で、まあ、最終的にその掲示板みたいなやり取りで、まあやり取りはしてるんですけれども、最終的にこうしたらバッチリ治りましたっていう情報がないないですね。みんな積んでるのかな、諦めてそのまま使ってるのか分かんないんですけども、まあないので、でいろいろいじってみて、まあここがおかしいんじゃないかな多分みたいなところまでは来たので、今回はその報告動画になります。まあこんな動画どこに需要があるんだっていうのは自分でも疑問ではあるんですけれども、やっぱり同じ悩みを抱えている方が1名2名3名かわからないですけども、まあ、いらっしゃるかもしれないということで、はい、まあ動画にしてみようかなと思った次第です。それではやっていきましょう。はい、でまあ冒頭でもやりましたけど、まあ、発生したりしなかったりなんですよね。もう一回やってみましょう。はい、発生しました。ブワーンってなんかこう振動してるような音が皆さんにも聞こえたかと思います。でモーターの回転数が落ちるのを待ってから、はい、今度は普通に回りました。なんかこうっていう話ですよ。じゃあまず関係ないパーツを外していきましょう。この排出口のこのユニットですね、ここをまず外しちゃいます。はい、外れました。ちょっと粉を払います。でこの穴の先にもうすぐ刃があるので、この状態で基本的に電源入れちゃダメです。はい、ダメなんですけど入れます。はい、気をつけながら入れます。ちょっと回ってるところをご覧いただきます。はい、こんな感じで片っぽの刃が固定されて片っぽの刃が回ってる様子が分かりますかね。まあ、超高速回転してるんで分かりにくいかもしれないですけど、まあそういうような構造になってます。で一回電源止めます。はい、回りました。ちょっと不具合が再現するまで回してみます。はい、再現しました。一回止めます。はい、でまあ何が言いたかったことで言うと、バーってこう音がしてる時、振動してる時ですね、あの刃の様子を見ると、まあ、普通に隙間が空きながら同じように高速回転しているので、刃の部分が振動して刃がガチガチ当たって音がしてるってわけではどうもなさそうっていうことですね。はい、ではこのフロントカバーをですね、今度外して中を見ていきましょう。でフロントカバーを外すとこのパーツが見えてきます。プリブレーカーっていう部品なんですけれども、まあ、刃がですねこの裏側の方に固定されていて、でこれがこうぐるぐる回ってですね、豆を粉砕していくっていう形ですね。でその真ん中にシャープレートっていうパーツがあります。こちらがプリブレーカーとモーターの軸を固定するための部品ですね。ほんでよいしょ、はい、これがプリブレーカーと EK43 の片っぽの刃ですね。98mm の大型の刃になっております。
相当重たいです。でこの超重たい部品を超パワーのあるモーターで、まあ、高速回転して、まあ、一気に引き切るっていう、まあ、そういう代物ですね。初めて測りますけど重量が 901g ですね1キロ弱、まあ、これを超高速でぶん回すっていう凄まじいグラインダーです。でこのグラインダー、まあ、引き残りは少ない方だと思うんですけど、どうしてもこの内の筒の下の方ですねに粉がある程度溜まってしまう構造になってしまいます。なんでちょっと軽く掃除します。まあ、掃除機で吸いながらこのブラシでシャカシャカすると粉が飛び散らなくていい感じです。じゃあこの状態で、まあ、これも本当やっちゃダメなんですけどこの状態で電源を入れています。スイッチオン、スイッチオフ、もう一回スイッチ入れます。オフ、オン、オフ、オン、オフ、オン、オフ。はい、今電源ケーブル抜きました。でご覧いただいたようにこのバカオモのプリブレーカーと刃ですね、これがついてないと、まあ、問題なく回るんですよね。変にこうバーってこうバチバチ振動するような音がしたりもせずに、まあ、問題なく回ってくれるとっていうのが一つ分かっております。まあ、一回バラしましたらこうちょっと汚れを取ってあげて、で食用機械に対応したグリスをですね、まあ、この金属が触れ合う部分ですねに塗ってあげます。まあ、まんべんなくこう薄く塗ってあげる感じですね。はい、で続いてなんですけれども、このプリブレーカーと刃ですね、まあ、当然、まあ、交換できるようにですねこう外れるようになってます。で一度ですねこの刃を外して、以前紹介したラゴン P100 ですね、ね、この EK の刃をつけてちょっと遊んだりしてたんですけど、で、まあ、その時外したわけですよ。でこの刃の部分を外すと当然この刃の分の重量が減って軽くなるわけですよね。でこのプリブレーカーだけでじゃあ回したらどうなるんだろうってことをやってみたら、不具合が起きなくなったんですよ。あのブーンって音がしなくなったんですよね。ちょっとやってみたいと思います。はい、失礼します。よいしょ、ちょっと粉を落としてますね。はい、外して綺麗な状態にしました。で一応重量を見ておきますが、このプリブレーカー単体で 617.9g ですね。この刃が 275.1g と、まあ、なのでこの刃とネジを外すとおおよそ 300g 弱重量が減るということがわかります。じゃあ今度はこれ単体ですね、単体本体に取り付けて回してみたいと思います。でこのシャープレートを取り付ける時もこのウイングのところですねにグリスを塗ってからつけてあげます。でここの部分ですね、フロントプレートとこの部分が当たるのでここにもグリスを塗ってあげます。まあ、ちなみにこの組み上げ方、まあ、どこにグリス塗ってとかっていう話についてはマールクーニックオフィシャルが YouTube で動画出してたのでそれを参考にしてます。まあ、なので正しいやり方のはずです。んでよいしょ、フロントプレートをつけてネジ止めしていきます。もうこのフロントプレートをですね何回開け閉めしたか分かんないですね、もういやーでも原因が特定できないっていうこの苦しさ。よいしょ、はい、じゃあこの回転する部分プリブレーカーからこの刃を外した状態ですね、 300g ぐらい軽くした状態でモーターを回しています。ではダメじゃんダメだった、普通に振動しますわ。あれなんか前回やってみたら全然あれ音しないなって思ってたんですけど、ちょっともう一回やってみます。やっぱダメか、ここが馴染んでないとかなあるちょっと回して、あダメっすね、逆に再現率 100% になっちゃいましたね。じゃあこれ外して問題なかったっていうのはたまたまいやーもう起きたり起きなかったりっていうのはよくわかんないんですよね。
でこう何やってもこうブンブンなるようになってしまうこともやっぱりあって、そういう時はこのシャープレートをですね、このところにもうちょっとこうグリスアップしたりするとなんか治ることがあったりします。ちょっとグリス塗って、よし、もう一回行ってみます。ダメです、ダメですね。いや、今度は普通にも回らなくなりましたね。もうわからんな、これ。わからんです。もう一回歯つけてみる。歯を固定するのもちゃんとですね、こうセンターが取れるようになるツールっていうのを持ってましてですね、はい、オフィシャルのアライメントツールってやつですね。なのでセンターがずれして変身してブイブイいってるってわけでも多分ないんですよね。まあ歯をつけてなくてもブイブイしてたんで、よし、じゃあ最後もう一回回してみます。回った。なんだよ。普通に回るようになった。もう一回。お、いける。はい、また分かった。なんだろうな。お、来た。しかもまたちょっとさっきと音が違う。音が高くなった。ああ、大丈夫だな。なんか音がまた変わりましたが、歯が接触してる感じではないですね。やっぱり真ん中のその軸とそのプリブレーカーを固定するそのシャープレートですね、こうちっちゃいパーツの組み付け方で音の出方とかがまた変わるような気がしてきました。なんだろうな、あそこ固定できないんですよね。あの結構フレキシブルにこう動くようになってるんで、あそこのはめ方次第でっていうことかな。まあ、あるしな。はい、ということで冒頭で分かったことがあるみたいなことをかっこよさげに言いましたけど、いやもう全然分かんないっすね。なんだろうな、同じように組み付けてるはずで、その組み付け方もマールクーニックのオフィシャル YouTube 見てやってるので、やり方は間違っていないけど、そのバラして組み上げて、バラして組み上げてっていうのをやるごとになんか微妙に挙動が変わるって。なんだろうな、これ。会社にも同じ EK43 あるんですけど、会社のも僕の答えみたいにずっとベーってなることはないんですけど、ベーブーンみたいな感じでやっぱり同じような音が出ることが結構あります。まあ、でも何らかの構造的な何かを抱えてるような気がしますけどね。どうなんだろう。まあ、他にもやっぱり同じような事象が起きてるっていう、まあ、投稿、 YouTube 上の投稿があったりするんで、なんかが噛み合うとああなるっていうことだと思うんですけどね。もし皆さんこの事象に関して詳しくご存知の方いらっしゃいましたら、アドバイスいただけますと嬉しいです。まあそうっすね、まあ、メーカーさんに相談かな、まあ、あるいは R&D エスプレスの本田さんに相談してみるとか、いろいろですね、ちょっと、まあ、一つ一つ部品を変えてみて、例えばプリブレーカーを変えてみる、シャープレートを変えてみるとか、一個一個なんかこう試していけばもう少し分かりそうな気がするんですけど、いかんせんですね、パーツのストックがないと。でさらにバラすと、まあ、モーターをずるっとこう引き出すような形になるんですけど、まあ、一回出しちゃうとそのやっぱり軸がずれたりとかっていうリスクがあるっていうのがあるみたいなんで、まあ、そこもバラせないっていうので、もうやり尽くした感あるんですよね。まあ、だからちょっと他の方に相談かなっていうのを今思っています。ということで EK43 の直近の様子の報告動画でございました。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。高橋優太でございました。では。